映りが良くなったな。やっぱこの Google ピクセルに変えたんですよ。はあ、ははあ、映りがいい。映りがいい。すごい。これ嬉しい。嬉しいね。あのエクスペリアだったんですけど、はい、もう2年、3年ぐらい使ってて、はい、なんか膨らんで閉まんなくなったんですよ。閉まんなくなったっていうか。ガラケーの時代よくあるじゃないですか、あの電池パック、電池パックが膨らみます。スマホでもあるんだなって思って。なるほどね。もう液晶側が膨らんじゃって、なんか開いちゃったんですよ。中の基板みたいなのが見えちゃって。なるほどね。これはやばいなと思って変えたんですよ。今日、はい、あの午前中、はい、撮影する予定だった方から、はい、あの今日はちょっと調子が悪いのでキャンセルでっていう連絡があったんですけど、はい、ドタキャンマイスターの僕からすると、はい、その時の連絡ってめちゃめちゃ気まずいから、はい、したくない気持ちが分かるんで、はい、そこで連絡してくれるっていうのはすごい嬉しかったですね。逆に。なるほどね。逆にというか嬉しさしかなかったです。で、まあ、ちょっといやらしい話、うん、優位に立てるじゃないですか、うん、そうね。マウントじゃないけど、貸しじゃないけど、うん、こっちは何も、うん、なんかそういう時に自分の時間を奪いやがったみたいな人いるけど、うん、何も奪われてないから。そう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 。逆に何も奪えないから僕から、うん、奪おうとしたところで、なんだろうな、なんか消費 なんか家計みたいですよね。その消費を少なくし、支出を少なくしてみたいな、なんか感じですよね、うん、そのマインドっていうのはね。まあまあまあいいんですけど、その、うん、豊かではない思考からの発言だったり、捉え方だったりするのかな。むしろそこでなんか心配できるマインド、うん、大丈夫ってね。よかった、なんか生きててみたいなね。で、写真撮影するっていうところに対して調子悪いって、うん、よほど調子悪いと思うんですよ、うんうんうん、よほどなんか多分マインドだと思うんですね、うんうん、なんか、うーん、まあそうですね、めっちゃ大事ですよね。そうだ、ここ最近僕のここでもあったんですけど、うん、あの足を組むのは失礼か否か問題にぶち当たったんですよ。おお、うん、まあね、家電量販店とかで働いてるとね、そうこう投げ足するなみたいなね。そうそうそう、ありましたからね、うん、立ち方も。そうで、まあ悪若者悪い人、まあうちの上司にその面談させるって言った時に、一回なんか僕が話してる時足くれたんですよね。なんか悪気はないんだろうなと思ったんですけど、でも分かんないじゃないですか、上司に関しては。まあそこでその極力なんか損はさせたくないなと思って、足組んでるからなんか OK なやつだとか思われたらなんか話が入ってかないじゃないですか、その後の話で。まあだからそれ足、まあ、ちょっと足組む癖があると思うけど、最初は足組まないでって言ったら、なんか営業会社なんですかって思って、ちょっとピリついちゃったんだ。ちょっとだけピリついたっていうか、いやまあその話を言うに進めたいので、
メラビアンの法則っていうかね。まあコミュニケーションって面白いなってらしい。うん。本当常識感とか違って、うん、人それぞれ違うし、うんね、なんで足組むのが悪いんですかって、ね、足組むのが悪いと思ってない人それね伝わらないしね、うんうん、まあ、とはいえそのじゃあ目的って何なのっていうところだと思うんですけど、うん、そこをなんか突破していくのって常識と価値観を争いをやめるのは多分2年かな、まあ、あいいんですけどそうね、結構でもワクワクする話ですね。それはなんかその人が、うん、その西崎くん側の景色を見た時に、うん、より面白い伝え方ができそうですね。確かにね、俺もそうだったけどみたいな、まあ、話なんですけど、シンプルに言うと、うん、でも俺もそうだったけどねじゃない言い方でそれを伝えられそうじゃないですか、うん、そうね、その違和感を、うん、え、それそういうことなんですかみたいな、うん、感じた人が言うどう言うのかみたいな、楽しいがゆえにフルアウトをしてしまう、うん、まあ、まあ楽しいがゆえにムカつくことも多いけどムカつくっていうことはちょっとやっぱ本気に慣れてるってことですねまあそうですよね、まあ、本気に慣れてないとやっぱ悔しさもないし、うん、まあ、楽しさもないし、能動的に慣れてるってことじゃないですか、うん、結構コントロール領域が広がってるってことじゃないですか。能動さしかねえから、うん、いやよくやってるなって思うよ、そう、うん、なんか週下手したら週3回ぐらいなんかなぜかモデレーターをやってる日々、うん、あの日々何なんだっていうね、唯一のポジションっていうかね、大事ですよ、まあ、そうです。なんかねやっぱでも最近正しいことやってるなって思ったことあって、うん、まあ、ある若者からそのミートアップによく参加してくれる人が、西脇さん今度アウトサイっていいですかって言われて、あ、いいよっつってできたら、ちょっと西脇さんちょっと僕もなんかいろいろやりたいんですけど、うん、これ正しい学びの提供だなって思ったっすね。やりたい、うん、聞いてる、もうやりたくなっちゃう、うん、あ、それはいいなと思って。いいですね、それ素晴らしい。やってる側も冥利につきますね。やっぱ自分じゃなくてもいいっていう感覚はあるですもんね。なんか いい意味でそれは。あ、そうそうそう、そう。そのモデレーターを。そう。今は他にやる人がいないから、うん、俺がやらねば俺がやるって感覚でやってるけど、うん、俺じゃなきゃいけない理由はないし。一切ないんだよね。渡していきたい感覚がありますもんね。あるある。会社を売却していきたい感覚というか。あ、そうそう、バイアウトね。やっぱバイアウトしたいですね、うん、自分の仕事っていうのは。まあで、俺はどうすんのっていう、なんかその放り出される感覚っていう。そうそうそう、そうまあでも僕は